こんばんは。下町のソムリエ。This is ソムリエ福士です。僕、ソムリエ取ったのはですね、大体もう7年ぐらい前とかになるんですけど、7年前のソムリエの知識って、実はワイン法って年々やっぱ新しいね、土地が認定されたりとかヨーロッパあるんで、今回それ一つ。クレマンド・サボア。これをね、ご案内したいなと思ってて、解説していきます。クレマンってフランスでちょっと今まで解説してるんで、ちょっと動画をちょっとピッと出すんですけど、バンムス、まあ一般的にスパークリングワインをフランス語ではバンムスって読むと。で、あとは今言ったクレマンですね。皆さんご存知のシャンパンです。で、何が違うかっていうと、クレマンとシャンパン、これはですね、公式スパークリングワインを作り方なんですけど、トラディショナル方式と呼びます。いわゆるシャンパン方式で、瓶内二次発酵ですね。シャンパン方式は白ワイン、シルワインを入れて、そこに酵母を入れて閉じてから瓶の中で泡を立たせる。もともとシャンパーニュから始まって、シャルマ方式に比べて手間がかかるんですよ、やっぱり一瓶一瓶入れてね。そういうのもあってお値段も少し高くなるっていうのもあるんですけど、あとはですね、泡が細かくてよりパワフルで力強い、繊細かつ繊細な味わいになるっていう特徴があって、だから、このシャンパン方式っていうのはね、すごい重宝されております。で、今日ご案内したいクレマン、これをより深く、地方以外でシャンパン方式で作ってるのは、まあ、クレマンっていうんですけども、クレマンド・ブルゴーニュのほか、クレマンド・ボルドー、ボルドーでも作られてます。あとはですね、クレマンド・ロワール、あとはですね、クレマン・ダルザス。そう、クレマンの差は2015年、稲尾っていうね、国立原産地名称研究所があるんですけど、そこで認められた、フランスでは第8番目のクレマンになりました。クレマンド・サボアです。で、クレマンド・ブルゴーニュとかクレマンド・ボルドーとかね、お隣のクレマンド・ジュラとかあるんですけど、実は僕も初めてこの名称になって、で、名称になる前にはね、ペティアンとかね、もちろんスパークリングも作ってたんですけど、全然もう日本の流通なんか本当に少ないと思いますよ。僕も飲んだこともなかったし、見たこともなかった。っていうわけで、クレマンド・サボア、もうサボア大好きソムリエなんで、解説してですね。で、簡単に説明していくと、まずクレマンの熟成具合とかそういうのは法廷は乗っ取ってるんですけど、まずジブドウを使ってます、サボアの。で、ベースワインには最低 60%、サボアのブドウですね、ジャケール、アルテス、この品種を最低使わないといけない。で、そのうち最低 40% はジャケール、最終ブレンドに含まれる必要があるっていうのが、クレマンの中でも絶対ジブドウを使えっていうのがクレマンのサボアの特徴です。手摘みで瓶内熟成は12ヶ月っていうのが厳禁ですね。通常のクレマンっていうのはね、9ヶ月ですけど、それもちょっと多めに12ヶ月。シャンパンは15ヶ月なんで、熟成ぐらいで言うとほぼあんま変わらずっていう感じの高級スパークリングになってます。サボアなんですけど、まあ結構ね、ワインとかチーズ特に好きな人はめちゃくちゃ知ってると思うんですけど、サボアは結構北と南にも長くて、地図も見せるんですけど、イタリアとスイスの方で、山のね、山岳地帯になってまして、ここら辺の土地はね、やっぱチーズ、ボーフォール、アボンダンスとかね、結構ハード系の固めのチーズとかがすごい有名なんですけど、それにね、絶対合うだろうなっていう味わいが出てるのがサバの特徴。これスティールワインとかもそうなんですけど、やっぱさっき言ったジャケールとかアルテスとかっていうブドウがすごい、なんかね、悪く言うとちょっとね、臭いチーズっぽい熟成したような香りがあったりとか、あとはね、妙に色がちょっと濃くて、熟したカリンとかのニュアンスも非常に感じれて、そのニュアンスがクレマンにあったら、もうクレマンのサボアしか絶対出せない味わいが出るんじゃないかなと。でね、サボアのスティールワイン結構高いんですよ。で、今回のクレマンのサボアは何で入れたのかっていうと、価格
クレクペン、サヴォワの前にしかもクレマ、これはやばいでしょ。でね、ぜひチーズと合わせたいなと思ったんで、このやってみたいと思います。じゃあ早速で、今回のこのクレマのサヴォワなんですけど、あともしっかり入れてますね。あ、やべっていうぐらい気をつけてください。こちらはジャケールが 55%、 アルテスが 25% とかシャルドネ入ってます。で、さっき言った通り色合いをちょっとぜひ見てほしくて、青もね、まずいでしょ。面白いでしょうか。しっかりしてます。ちょっとね、若々しさもあるんだけど、色もね、しっかりついてて、クレマンド・ブルゴーニュとかボルドーに比べてちょっと濃いかなぐらい。まあ、そんな言うほど濃くないんだけど、でもジャケール 100% とかのスティルバになると、あ、ちょっと出てきたかな。ほら、ほんのり黄色、身が強いですよね。あ、そうですね。若いワインでした。で、香りはね、泡由来です。生クリームみたいな。複雑になって、ほんのり甘いニュアンスが非常に出ております。カリンって言いましたけど、そのカリンっぽい熟した甘さっていうのがツーンと出て、割と甘さが強調されますね。で、やっぱこれがね、サヴォワのブドウの特徴かな。酸ももちろんあるんですけど、やっぱそのカリンっぽい果実の由来の甘さっていうのがスーッと続いて、あのこのね、甘みでいうとイタリアのプロセコとかそういうの好きな人も非常に飲みやすいわ。あと酸がちょっと苦手な人とかは非常に飲みやすい味。これにはぜひこれと言ってほしいな。で、本当はね、同じサヴォワだとドーフォールとかアボンダンスなんですけど、あんま売ってないんですよ。ただこっちコンテ、コンテはジュラのチーズなんですけど、ジュラの加熱圧搾って言ってちょっと固めな、こういうゴムみたいなチーズなんですけど、うん、これに絶対風味がすごい似てるんですよ。チーズ好きな人は絶対分かんないんですけど、これに合わせてみたいと思います。で、こっちはパルミジャーノ、もっと硬いハーブっていうチーズ、イタリアちょっとね、このコンテっぽい香りもするんですよ。チーズっぽい感じ、塩味もあるんですけど、非常に濃厚で乳製品っぽさの味がすごいアフターに強く残るんですけど、これにめちゃくちゃ同化してます。ノムリエがですね、昨日パルミジャーノが良かったって言ったんで、パルミジャーノ、やっぱりですね、コンテよりパルミジャーノの方がやっぱりちょっと風味が強いんですよね、パイナップル粉とか、うん、そっちの方がやっぱワインに負けない。同化じゃなくて、これはお互い盛り上げてる、うん、相乗効果のマリアージュっていうんで、マリアージュポイントとしてはこっちの方が高い、うん、チーズを、あ、チーズフォンデュとかね、絶対もうね、昼間にチーズフォンデュとかのクレマのサワーで飲みたいっていう、素晴らしいクレマになってますね。散々今までクレマを紹介してきたクレマの大好きソムリエの福島ですね、新たなクレマ、2015年から新登場したクレマのサヴォワ紹介しました。ぜひチーズと合わせてみてください。乾杯。